一旦1番の川村は車5番手の状態です。3番の佐藤が先頭、4番の戸田が3番手、まずは中段確保に先頭位置から動いて、1番の川村車間を少し取っての5番手なんですが、最後尾2番短期久保田が位置を上げていく。内のコースをスルスルっと追い上げマーク、どこまで上がるか。地元3番佐藤の後ろ、さあ7番の松岡の位置を取りました。その松岡内を1車進めていって、ここは番手取り戻しにかかります。さあその間にも地元3番の佐藤が先行、7番の松岡は後位取り戻して少し前と距離ある状態。3番手2番の佐藤、4番の戸田が4番手、後方からは二角幕1番の川村、ただ川村に4番の戸田がうまく合わせて、5番の三谷はスイッチ、現在は4番手あたりか。さあ4番の戸田縦に踏んでいくも、7番の松岡外へと振りつつ追い込んでいく。地元3番の佐藤、7番の松岡、7番3番中1コーナー、2番の徳吉、3番松尾、九州勢が抑えます。1番の山崎渡るは一旦動こうとしましたが、5番で元の位置にこれは戻ったのか、下げさせられたのか。2番手の車間を少し上げた5番の花村、プレッシャーをかけます。5番手外へ持ち出した1番の山崎渡るは打掌3コーナー、バンクの上の方から勢いをつけていく。2センター5番の花村が抵抗します。三つ尾ラインが折り重なって4コーナー、2番の徳吉を5番の花村が押さえ、その上から5番1番の山崎渡るが叩いていった。1番山崎渡るが先行で最終回、4番の坂本がぴったり続く。5番の花村は3番手、6番の長尾車間が空いて、2番の徳吉は立ち上げて5番手、3番の松尾6番手、4番手5番手車間がなかなか詰まりません。人気の一角2番の徳吉、3コーナーからまくり追い込み間に合うんでしょうか。縦一列2番手4番の坂本へ離れかけている。4コーナーが直線、1番山崎先頭、山崎先頭、4番の坂本は詰め寄せ並んでゴールか、際どくなった。3着入線は5番の花村優。後ろ攻めから東北トリオが上がってきています。踏み上げる中込で1コーナーから2コーナー、まず関東佐藤を抑えています。前段踏み上げる2番車関東、高井戸エラ北の番手に飛びついて、ケイマのインコース600メートル1周半を通過しています。前は先行体制、4番中込で関東佐藤、内側からもう一度今度は2番車の関東佐藤、インをすくいまして先行体制を取ります。番手周りは1番車の斉藤正弘で群馬コンビが先頭2番手、やや外に置いた中込健太もう一度上がってきています。そして懸命に追ってくるのが5番のケイマ正人、最終2コーナーからバックまくり切った4番中込、ケイマの追走少し厳しくなっています。番手に関東佐藤、1番斉藤正弘3番手、6番木村が4番手で、まもなく2センターから4コーナーです。逃げる中込、番手は関東佐藤、そして外から1番6番伸びてくる。ゴールはどうでしょうか。4番中込粘ったか、斉藤も突っ張ります。打掌の周回、一旦動いた4番の田が4番で元の位置に戻された。3番で車間を詰めて2度目の攻め、今度は一気に踏み込んだ。打掌で前後自力型位置が入れ替わった。能見広本4番手、3番手の車間は約2車身空けています。能見広本ここは叩き返すのか、まくり返しを狙うのか。4番の田範之はマイペースの先行、残り1周、2番西村、5番の藤野、車間が1車身半空いて、1番能見、3番大林、6番の福田、人気の岡山香川3車、バックもこれ一本棒、2番手西村が少し車間を空き始めました。1番人気の能見、3コーナーから間に合うのか。2番手西村が車間を空けたら警戒する。5番手が3番大林が真ん中コースを求める。4コーナーが直線、4番の田が先頭だ。2番の西村、2番1番、1番能見が届いた。1番2番から1コーナーから2コーナー前で2番の内田、そして6番車の菅原、菅原がインコースから応戦しています。ジャン前2コーナーからバック、一旦内田の方が引いています。前段で突っ張った菅原洋介で1周半、3番手に収まっています2番内田、後ろは1番車の伊藤が入っています。7番車の1番の伊藤博道、そしてインコースから5番の戸部弘信、少しもつれて3番手からもう一度内田氏が再度仕掛け直します。1コーナーから2コーナー、前段6番車の菅原も再度応戦、前は踏み合いで外2番車の内田が行き切りそうです。そして追ってくる1番の伊藤に4番車の亀井道義は切り替えて3番手、そして5番の戸部の体勢で4番手の体勢で、まもなく最後4コーナーから直線コース、先頭は内田、番手回りから1番の伊藤、伊藤がゴール前追い込んでいます。粘った2番
切り替えた。小野がもう早くも切り替えています。3番の大中はジャンマイセンターで5番手下げさせられた状況だ。松本としては小野まで味方引き入れをしましたが、小野がスルスルと潜り込んで内側から番手飛びついた。打掌で勝負にいった。小野優作は先手の番手勝負にいって、1番の川原と並走、6番の本田がその後ろ、車間も若干空けて3番の大中、4番高谷、近畿中部で後方5番手6番手、2番手が激しくやり合っている。内側から飛びついた5番の小野か、1番の川原か、外出る1番の川原番手を死守。今度は小野は3番手飛びつくが、6番の本田が3番手、内側から5番の小野が6番の本田を3番セッター2人が離れている。外から5番手3番の大中がまくり合います。4番高いと近畿中部勢が迫ってくる。3コーナーから4コーナー接近する。まくり追い込んでいく3番の大中、4コーナーが直線、2番松本先頭、松本先頭、3番の大中のまくり追い込み届いたのか。2番の松本を引きで3番4番に着。